こんにちは、ギズモードジャパンアマゾンティグラー金本です。アマゾンプライムデー、ついに始まりました。僕がですね、普段アマゾンをどうやって、掘り出し物を探してくるのかというのを実際にお届けしていきながら、まあ、おすすめ商品なんかを探っていこうと思います。それではアマゾンディグやっていきましょう。でまあ、実際これ Amazon プライムデーのページなんですけれども、実際に僕がどうやって製品をチェックしていくかっていうと、検索がベースなんですね。この一番上のカテゴリーからですね、まずプライムデーを選ぶで、その後にここにキーワードを入れて欲しいものを探していく。ここに入れるキーワードが何なのかっていうのは、僕はだいたいブランドで入れてます。例えばそうですね、ゲーミング PC が欲しいってなったら、ゲーミング PC のブランドを片っ端から入れていくんですね。まあちょっとやってみましょうか。例えばデル、まあデルで、プライムデーのかかってるやつがざっと出てくるわけなんですけれども、まあ順番に見ていけばパッと気になるものあるでしょう。終わりました。ありました、 RTX マシンガン、デルの G シリーズ G5、 15インチの Core i7、 これは第10世代の H モデルに RTX2060、 まあ僕が今使ってる PC とほぼ同等っすね。で 5% オフクーポンがついてくると。おーはーはー、ディスプレイは高リフレッシュレート型ですね。 144Hz で、フル HD 悪くはない。次は ASUS 見てみましょうか。 ASUS はおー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 結構多い。おー、玉数ありますね。お、ゼフィロス、はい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 、これいいですね。6ゼフィロス G14 の去年のモデルですね。で、RTX を積んでて、16万円、これかなりいいお買い得ですね。拡張機能で、価格の上下差のグラフを入れてるんで、あ、でも過去もっと安い時あったんだな。過去の最安値は164,000円であることは、待ってセールとか15万円なんだから、いや一番安い最安値ですよ。あ、これはいいわ。え、ちょっとRTX 2000から3000に上がっても2万円しか違わないの。これ3000モデルじゃない。あ、これはいいですね。これおすすめ。通常天板タイプは、はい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 、Zephyrus G14 には通常天板モデルと LED 天板モデル2種類あって、おわ、来たよ、安いですね。この間出た新しいモデルだと思うんですけれども、Ryzen の今の世代に RTX を組み合わせたモデルというのがありまして、でもこれは別にプライムデー価格ってわけじゃないんだな。はいはいはい、で出た時からこの価格ですね。え、ちょっと待って、コンピューターあるあるですけれども、セールになった旧モデルよりも新型モデルの方がお買い得っていうパターンですね。 LED 天板が欲しいかどうかによるんですけれども、通常天板で良ければより性能が良くて、より安いモデルが割とあっさり同じぐらいの値段で手に入ってしまう。まあセールじゃなくてもこっち買った方がいいんじゃねっていう感じはありますね。はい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 、まあセールじゃないね、この間出たばっかりですもんね。次行ってみましょう。ゼフィロスはもう見たから、次はタフゲーミングか。あれ、ちょい、これ2万円引きのクーポンあるわけじゃん、13万円じゃん。で Core i7 で RTX3050Ti、 あ、これは結構いいね。はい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 、ローンチ時の値段が15万で、ちょっとか、あ、これは大した差じゃないね、はい、1000円しか下がってないです。まあ、でもこの2万円引きのクーポンは結構いいですね。 14% 引きとかかな。この2つは結構おすすめです。ASUS の TUF の RTX3050Ti モデルと RTX3070 のホワイトですね。ホワイトが 16% 引きで、ざっくり3万円ぐらい安いかな。で、こっちの3050モデルは、はい、なぜかグレーの方だけ2万円引きのクーポンがついている。13万円そこそこで、全然現役モデルのゲーミング PC が手に入る。Core i7 は11世代で RTX3050 はこの間出たばっかりの GPU、 これいいですね。はい、おすすめです。クロームブック、あ、5万円なのに Core i3 なんですね。あ、しかもメモリ 8GB じゃん。あ、これはなかなかいい。ただ Core i5 が、おお、こっちもいいな。
Core i5 の方が余裕があっていいかもだけど、 Core i3 でも全然十分かなって感じしますね。5万円切ってるのは強いね。あ、アフターショックスが来てる。アフターショックス結構いいっすね。おお、ちょこれいいね。あのアフターショックスっていう骨伝導イヤホンがあって、今はまあリモートワークで耳が疲れないイヤホンとしてめちゃくちゃ人気あるんですけれども、おお、1万円が7000円か。これはいいですね。はいはいはい、いいですね。ハイエンドモデルもかなり安くなってますね。2万円が1万4000円ぐらい。あー、でもお得感あるな、この7000円のモデルだな。はい、いいですね。色も関係なくある。はい、これおすすめですね。おうっちょこの間僕が企業案件、スポンサード案件でやったウェブカメラが早速プライムデーセールになっちゃってますね。確か2万の6000円する高級ウェブカムが22,000円。あ、でも結構4,000円ぐらい安くなってますね。これね、結構おすすめです。マイクも1カメラもいい。ビデオ会議のためだけにマイクとカメラ欲しいんだったらこれマジでいい。でも2万円か。まあ高いって高いですけど安くはなってますね。はい。おあー、これもいいね。ファーウェイフリップアッププロ2万5000円が18,000円、3割引き。色も関係なく買えますね。あ、これ、これかなりおすすめです。ギズモード編集部では、あと僕とあと渡辺さん、あ、ロックが扱ってるやつですね。これね、マイクもいいし音質もいいしノイズキャンセリングもかなり効くので、おすすめです。これで1万8000円はいいな。あ、これよくない？ Galaxy Buds Pro 16,000円。 AirPods Pro と Galaxy Buds Pro どっちがいいかは人によりますけど、アミトさんの動画を見る限り、Galaxy Buds Pro とかも相当いいって聞きますね。いや、もうどれがいいんだろうね、 AirPods Pro とか。いやー、 AirPods Pro がさ、プライムデーにかかっててもさ結構高いじゃん。2万円ぐらいするじゃん。それを考えると Galaxy Buds Pro が1万6000円ってめちゃくちゃ安いわ。お、43分か。じゃあ一旦ここまでで、区切ってみますね。まあ、検索方法を先ほどもお伝えしましたけど、例えばマイクとか、モニターとか、大雑把なカテゴリーで絞り込む、欲しいものを絞り込むというよりかは、どっちかっていうとブランドで絞り込んだ方がいい。僕はおすすめします。で、そこからピンポイントで製品を当たっていった方がよくって、Amazon がそもそも、まあ、大体あなたがこの商品好きならこの辺もおすすめですよっていうふうにレコメントしてくれるんですけど、その辺でもいわゆるバリエーションは十分なんですよ。でマイクってやっちゃうと、もういいやつから、まあ、安かろう悪かろうな品、まあ、でもめちゃくちゃたくさん品が出てくるんで、そうなっちゃうことを考えると、もうどっちかというとピンポイントで見ていった方がいいですね。はい、以上、ギズモードジャパン、Amazon ディグラー金本よりちょっと午前のディグ、まあ、軽くディグの様子をお届けしました。皆さんも頑張って、いい品、いいセール、ナイスディールを見つけてください。じゃあバイバーイ。